されている。もうじき俺も解体される。嫌だ。俺がこのまま解体されるなんて嫌だ。谷川の上流に熊が出るんだとよ。本当かね。5年前に雑貨屋から逃げた熊だってさ。山を降りてきたら大変だな。町の漁師たちにはうまく退治できないって書いてあるぜ。それはどうして？鳴き声が汽笛や蒸気の音なんで騙されてしまうんだとさ。山太郎、お前まだ谷川にいたのか。今までに10人もの仲間がやられてるんだぜ。しかし罠にも引っかからんしな。奴をおびき出して仕留めるのはどうだ。おびき出す方法がないよ。いや、一つある。本当か？どうしたんだ。俺が整備される。何もかも昔のままだ。俺は走れる。もう一度走れるんだ。いや、整備さえすればまだまだ使えるもんですから。これであの獣を仕留められます。奴は汽笛を真似て吠えるほど C62 が好きだったそうです。汽笛を聞いて山から降りてくるところを出た。そういうわけです。おい機関手、はい。汽笛をじゃんじゃん鳴らすよ。馬に聞こえるようにな。わかりました。成功したら C62 の解体は注意するからな。熊隊に飛躍した SL、いい宣伝になる。そうだ、いっそのこと交通博物館にでも展示してもらうことにするか。なんてことだ。俺に山太郎をおびき出せというのか。成功したらこいつの解体は中止するからな。そうだ、いっそのこと交通博物館に展示してもらうことにするか。俺は
惜しかったね。このポンコツめ。今度こそ人間のいないところへ行って暮らせよ。その日から山太郎の姿を見かけたものはありませんでした。でも春の浅い頃、かすかに汽車の走る音を聞いた人がたまにあると言います。